睡眠時無呼吸のための装置です。この装置は表面がフラットなので、装着した時の異物感、気絶感がほとんどありません。無臭無害の装置です。人工筋肉により、このように前後、左右、上下、全方向に動くので、無意識になった時も顎が前に動くため、絶根の沈下が起こらず、気道の閉鎖が起こりません。このため睡眠時無呼吸が起こりません。